アメリカなら才能さえあれば誰でもメジャーを目指せるのだ。ずいぶん安上がりな夢ね。では、最初の請求書を開きましょう。最初、野球ならグローブとボールを買えば始められるのだ。登録費、用具費、ユニフォーム代、まだ入り口にも立っていないわ。次は遠征費、宿泊費、キャンプ代、そして個人指導料よ。待つのだ。夢への階段が全部決済画面になっているのだ。夢を見るのは無料。でも、夢の続きを見るのは有料だわ。2024年、主競技への平均支出は年間1016ドルだったわ。平均でその額、特別な英才教育だけの話じゃないのだ。全国を代表する調査の回答者1848人から得た平均値よ。しかも2019年からわずか5年間で 46% 増えた。才能が伸びる速度より請求額の伸びが速そうで怖いのだ。才能を測る前に家計の耐久試験が始まっているのよ。スカウトより先にカード会社が家庭を審査している気分なのだ。ところがこの国では試合に出ない人間まで主役になるわ。観客が主役？応援席は選手を見る場所じゃないのだ。学校、家族、卒業生、地域、全員が一つの試合へ流れ込む。才能とお金の話からどうして街全体の話になるのだ。その疑問を持ったまま、まずアメリカ側の数字を見なさい。見えてくるのは浪費家ではなく、機械に値札がつく構造よ。調査の基準は2019年。支出を尋ねたのは2024年よ。その結果が2025年に公表された。時系列を混ぜてはダメ。1016ドルを円に直せばもっと怖さが伝わるのだ。為替で論点をそらさない。ここではドルのまま比較するわ。同時しの他競技や活動にも平均475ドルが支払われた。合わせると年間およそ1500ドル。主競技だけで終わらないのだ。家族の予定表には複数の活動と請求が並ぶのよ。さらに世帯所得によって支出できる額に大差があるわ。年収10万ドル以上と5万ドル未満の家庭を比べた結果よ。主競技への年間支出は富裕な側が1471ドル多かった。同じ競技を選んでも最初から使える地図が違うのだ。貧しい子に才能がないのではないわ。現実を見なさい。才能を発見される場所まで行く交通費が足りないのよ。遠征へ行けなければ見つけてもらう回数も減りそうなのだ。成功をお金で買えるとは限らない。でも接近できる機会は増える。野球の平均支出は5年間で 68% 増えたわ。調査された主要3競技では2024年の負担が最も大きかった。野球が好きなほど家計には厳しい選択になる場合があるのだ。登録すれば公平に競争できるという単純な世界ではない。遠征、専門指導、露出機会へ近づける量に差が生まれるわ。高い指導を受ければ必ず成功するわけでもないのだ。その通り、支出と成功を一直線の因果にはしないことね。問題は挑戦を続ける入り口の広さまで所得が左右する点よ。チーム代を払えば終わりだと思った。だが請求は続いた。ユニフォームは別料金、週末の遠征費もまだ入っていない。ホテル代も別なのか、会場へ入る家族の料金まで必要なのか。登録した後から値札が次々に出てくるのは怖いのだ。これは調査項目をまとめた架空の家庭による合成再現よ。実在する親子や団体の発言として受け取ってはダメだわ。今週末の大会を断れば見てもらう機会を失うかもしれない。確実な成果はない。それでも行かない決断の方が怖くなる。不安が追加料金を必要な投資に見せてしまうのだ。競争から遅れる恐怖は曖昧な支出にも理由を与えるわ。個人レッスンも受けるべきか。周りが始めると焦ってしまう。スカウトより先に不安が来て決済画面へ案内するのよ。土曜は遠征、日曜は練習、もう一人の予定は誰が見る。送迎、食事、宿泊、仕事の交代、家が遠征本部になっていく。競技をしている一人だけでなく家族全員の休日が消えるのだ。時間も費用よ。働く時間、休む時間、兄弟と過ごす時間もね。応援したい気持ちは本物だ。だから断る旅罪悪感が残る。愛情があるほど市場から降りる判断は難しくなるわ。それなら無用の河川敷野球で楽しく続ければいいのだ。そこに有力大会や専門指導、継続的な露出はあるのかしら。楽しむ場所と絵を目指す道が分かれてしまうのだ。地域チーム、自由な遊び、学校チームも今なお残っているわ。全員が高額なトラベルチームに所属するわけではない。ただし、上位機会への接続に新たな壁ができる可能性はある。悪徳な一団体だけを探しても、この問題は解けないわ。競争と不安が需要を作り、より高い商品を正当化していく。親の愛情まで料金表の一部にされている気分なのだ。それでも、指導者や大会を一括して悪者にはできない。価値ある機会もあるからこそ、参加できない差が痛くなる。夢を諦めたいわけじゃない。ただ
家族ごと試されている。ここで決済音も車の走行音も全て止めてみましょう。急に静かになったのだ。残ったのは疲れた顔だけなのだ。一方、日本では野球と無関係な人間まで炎天下にいたわ。自分の子でもない選手へ声と時間を惜しみなく渡していた。お金を払う側の話から他人を応援する側へ変わったのだ。高商品として磨く市場から街の記憶を背負う球場へ、地獄の決済画面を閉じて甲子園という聖域を見なさい。スカウト席じゃなくて学校全体が来ているのだ。整列、礼、応援席、吹奏楽、試合の外側まで物語なのよ。かつ選手だけを見ていた目がスタンドへ引っ張られるのだ。メジャーリーグ公式も甲子園を全国的文化行事と紹介した。ただし特定のメジャー選手が驚いたという限定は未確定よ。指名、日時、原発言、一時映像がなければ事実にはしない。架空の感想、有名選手の顔に載せてはいけないのだ。甲子園では利益も出ないのに大勢が声を枯らすわ。在校生、保護者、卒業生、競技ファンまで席を埋めていく。合理性が行方不明なのだ。他人の試合へ本気すぎるのだ。共同体依存症の巨大施設と呼びたくなる異常さね。もちろん観客全員の動機が郷土愛とは限らないわ。学校への思い、家族、野球そのもの、理由は一つではない。違う理由の人たちが同じ一球で立ち上がるのだ。スタンドへ集まるのは今日の選手だけではないわ。校歌、学校名、地元、過去の卒業生の記憶まで同席する。一つの試合に何十年分もの思い出が座っているのだ。慶応義塾の事例では応援が指定席の外にも広がったという。卒業生ではない人々も応援したという当事者証言があるわ。ただし一行の事例を全国一律の姿とは言わないことね。美談に酔う前に事実の範囲を守る必要があるのだ。敗れた選手が土を持ち帰る場面にも視線が集まるわ。放送は勝者の歓喜だけでなく敗者の涙にも時間を渡す。負けた瞬間まで公共の物語として残してくれるのだ。勝たなければ無価値という市場の論理とは違うでしょう。負け方、積み重ね、支えた人まで一つの物語へ編み直す。他人のこの試合で泣くなんて費用対効果が壊れているのだ。泣いているのを隠すために急に経済用語を使わないの。この仕組みは勝者だけを英雄にして終わらないわ。敗者、控え、応援する人、街の記憶にも役割を与える。試合に出られなくても3年間が消えない場所なのだ。だから甲子園は大会である以上に記憶の保管庫になる。勝敗表には1行でも街では何年も語られそうなのだ。合理性だけなら過剰よ。でも共同体は余白から生まれる。無駄に見える応援が人を孤立させない費用なのかもしれないのだ。ここで日本内産を冷やすは聖域にも請求書と告書がある。現実を見れば感動だけでは済まない問題もあるのだ。選手の身体負担、長時間練習、集団規範への批判も必要よ。強豪校への集中も検討課題だけれどここでは断定しない。日本にも費用や遠征があり完全に平等ではないのだ。アメリカにも地域チームや学校スポーツは今なお残っている。だから金のアメリカと心の日本では雑すぎるのよ。単純な勝ち負けにしたらまた大事な人が消えるのだ。比較するべきは国民性ではなく機会を支える仕組みだわ。2026年大会では暑さへの対策も拡大されているわ。2部制に相当する時間帯を合計10回広げたのよ。夕方開幕、クーリングタイム、冷却、補食なども実施する。伝統を守るなら身体を守る仕組みも更新すべきなのだ。2026年の特別規則では投手は1週間500球以内よ。対策がある事実と負担が消えたという評価は別問題だわ。聖域だから批判するな。では選手を守れないのだ。美しい物語ほど支える人の負担を見落としやすいのよ。守るべき伝統と変えるべき観光を分けて考えなさい。アメリカに強豪を育てる仕組みがないのではないわ。強豪になる前の子を地域で見守る場所が細っているのよ。成果が見える前から支える場所が足りなくなるのは怖いのだ。競争は才能を磨く。でも競争だけでは観客を育てられない。日本が育てたのは選手だけではなかったのかもしれない。他人の3年間を自分ごととして見届ける観客も育てたのよ。僕も今日から地域共同体に所属するのだ。中継前からテレビを離れないのは共同体ではなく依存よ。感動の結論が僕への診断書になってしまったのだ。あなたの街には他人の子を本気で応援できる場所があるかしら。近所の試合予定から調べるならお金はかからないのだ。河川敷や学校の掲示板を見て名前も知らない選手の一球を応援してみるのだ。勝った後だけでなくまだ何者でもない時間を街のみんなで見届ければ最初の支えにはなれるのだ。スポーツの値段は参加費だけでは測れないということね。次回は勝つ前から高額投資を求める別競技の市場を見るわ。次回までに
無料で入れる応援席を確保しておくのだ。席を取る前に応援する相手と理由を見つけなさい。請求書より先に現実を見たい人はチャンネル登録して待ちなさい。